ちか。人生最後の全力を出すぜ。ムカデ長老、おい怪獣、お目当てのブラストを連れてきたぞ。この声はキングブラストだと。そうだ、過去にお前が叩きのめされてビビって正面まき散らしながら逃げた相手、ヒーローのブラストだ。もう一度戦いたければこっちに来い。鳴り響くキングエンジン。とどめを刺すならこっちに引きつけ、市街地に影響の出る攻撃はなしで、いざ